こんばんは、うどんです。今日も信長寝坊革新 PK 新しいシリーズをスタートしていこうと思います。さて、今回プレイするのは、滝川一真。シナリオ的には1582年、覇王の後継者、本能寺の変の後、本能寺の変と山崎の合戦の後、すでに信長氏に明智は滅び、秀吉と賤ヶ岳の直前ですね。で、徳川家、織田家もある、織田信雄、信孝で、滝川、僕以前滝川プレイ一回断念したんですよね。いや、あの時はね、ぶっつけでやったから、まあ、革新そのものをね、全然思い出せない状況でのプレイだったんで、今回は、事前プレイを2度ほど、2シーズンほどプレイしてきたんで、まあ、知識はなんとかなるかもしれん。さあ行きましょう。はい、現在の状況。前田柴田、三勢力と同盟。鉄砲に伸びてる。さてさて、技術的には、お城はなかなか充実してて、鉄砲が連式銃まである。なので、まあ当然鉄砲櫓は作りたい。鉄砲櫓もある。で、同盟国としては柴田、前田。柴田前田のみですね。で、逆サイド豊臣方面が、浮田全く技術ないので、浮田、いや羽柴で徳川で、織田は羽柴と組んでる。信雄が羽柴と組んでる。信孝と組んでるのか。一応信孝と組んでるけど、みたいなね。さて、まあ、生き延びる道としては、キーはなんとかしたいんですけど、ぶっちゃけ今の戦力で、海軍で行っても勝てないっす。全軍で行っても。そのまま行くだけでは。まあそもそも距離が遠いですしね。武将もかなりしょぼいですし。うちの武将4人、滝川一真、一真くん、早打ち二段打ち、こぶいやつ、ナンバー2滝川益重、武勇76、統率68、知略31、早打ちで関森信、関一政、関一族、二人とも中世はちょっといまいちですけど、中世上げてる場合ではない。いやー、こんな状況なんですよね。まあ、とりあえず、関を急ぎ、桐山に移し、そう、協定も厳しいんですよね。ちなみに引き抜き。いやー、引き抜いてもなっていう連中ですね。厳しいな。石川、まあ名声も低いですね。ちなみに探索嘘っぽいな、これ。本当かよ、おい。本当で、ここを鉄砲櫓にしましょう。確実に。収入的には、ごめん。収入は、金3800、米3000。協定は水軍種のみ。伊賀と協定結びたいんですけど、まだそれどころではない。まあ、金収入増やすこと、で、ここ壊しましょう。公家町。ああ、いや、公家町か。いやー、まあ、でも、公家町壊した方がいいですね。ここも金銭にして、前を鉄砲櫓、後ろを商人町にした方がいいかな。席。まあ、一つぐらいあげとくか。あ、そうなんだ。公家兵舎作れるんだ。あー、でも、多分ね、前のシリーズ、前の滝がやったとき、大軍が攻め込んできて、もうここら辺完全に囲まれちゃうんですよ。なんで、こっち側にも鉄砲櫓がないと厳しいかなっていう気がします。
鉄砲櫓一つ目。181日かけて。で、建設、武家町。あー、公衆、あ、公武家町置けばいいか。ここに武家町置いて、こっち側に鉄砲櫓、後ろに金収入。こっちはこっちで残しとくか、とりあえず。そう、もう結構割とすぐ攻めてくると思うんで。あ、初手よくやんな、これ。母兵の方がよかったな。12月。あ、いや、いっか。1月、2月に母兵しよう。ちなみに、軍馬さ、鉄砲1万5000。こっちは鉄砲500。僕の理想的、あ、みおちゃん。お、鉄砲 S、早打ち。能力はまあそこそこ。素晴らしい。細野。むむー。細野取りに行きたいんだけど、滝川がいないと。ちょっと待ってね。一旦ちょっと帰ってきて、再開するから、後で。全然ダメ。全然ダメ。再開。あー、どうしようかな。でも、まあ、また来月に期待するから、一旦急いで。ちなみに、ため中84なんだ、今。相性割に良くないですね。今の相性の悪さで、ね、結構痛いですね。3人か。この3人のうち、一番政治高いのは、関とみおちゃんなんですけど、軍師として頼りになるのは滝川だけ。まあ、ちょっと2週間ほど待ちます。1週間ぐらいかな。うん。さ、動揺。お、信じてるよ。800でも欲しいわ、今。信じてる。じゃあ、その間、金収入を、その分増やしましょう。次、鉄砲櫓をまた、こう。181日。6ヶ月間ね、6ヶ月間。猶予は6ヶ月間。民中87。よし、来た。うわぁ、抽選80か。これ絶対引き抜かれますよね、こんなん絶対引き抜かれるじゃん。でもどうしようもないしな。無理やり90代とかにする。感謝状態なら大丈夫だった。半年経てば鉄砲櫓が2つできます。民中87。ここで無理に防兵してもね、おそらく一気が湧くでしょうね。お、この先っさ、はあ、6000円ください。無理。あれ、浪人が一人流れてきてるぞ。つつい欲しいです。正直欲しいです。探索失敗。あー、改築してーなー。改築したいね。改築してーなー。
改築してえな。よしよし。ああ。わらしべのように弱体化しました。いやー、置き土産置き土産でございます。つついが、いやー、置き土産がね、パワーダウンですねこれ。交換になっただけマシかこれ。次の探索改築してえなー。お金お金、金増やす、金増やそう。さあまだ来んなよ、また来んなよ。あ、浪人がまだ増えてる。ああ、これはす、ああ、この時代ではこんなもんか。うん、大使ぐらいになるとね、結構そこそこやれるんですけどね。な、7手組の一人ですよね。あ、夏に備えて武家町っていうか弊社の話かな。敵の軍勢が、あ、来ちゃった。岡崎から向かって出陣しました。岡崎から家康と本多忠勝ですって。岡崎から来るんだ、マジか、マジか、マジか。これ間に合わないね、この鉄砲櫓。建設帰還させて2人でやるか。建設再開、これなら間に合いそう。鉄砲櫓一つ間に合いました。お、おお、おお、おお、いけてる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 男が。いけてる、いけてる。滝川和正も帰還、水も帰還、まあ、絶対間に合わないから。ああ、滝は松重も帰還だな。建設再開。50日、50日、ギリギリかな。これで鉄砲櫓2つ間に合うかも。よしよしよし、いいぞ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 。あ、今度また新しい浪人が、ちょっと次々に、捨てられた人たちがね、流れ込んできますね。あ、罠を仕掛ける。罠。ここに。投与の失敗か。ちょっと一回作り直し。建設中。人材投与。石川。内政建設再開。これあの、なんだろう、なんだろうね、あのプレー級で戦力外通告されたやつが、だからその
なんかね、やってくるみたいな、そんな感じですよね。みおちゃん、この4人はそれぞれです。この4人2舞台出すか。そう、東芝作るの全然ありですね、これ。出しましょう、2舞台。あ、お城の武将がいなくなっちゃうのか。本田忠勝が籠絡、知略101で籠絡、家康が威圧、威圧か。滝川城に残った方がいいかな、それだったら。滝川城に残ろう。お城には5000円ぐらいあればいいかな。お、いいぞいいぞいいぞ。夏か、夏か。本当はね、畑とか作りたいっすね。こういうとこに畑とか作って、あの、米収入増やしたいな。でもとても無理だから。爆発した。爆発したけど特に何も起きなかったよ今。このなんだ、ちょっと減ったちょっとは減った。そうか、技法に失敗。あ、金収入赤字。まあそれ赤字もなるわな。あ、何もできんな。多分ね、この第一陣はね、この第一陣ぐらい撃退できると思ってるんですけど。あ、ところであれやりたかったね。あ、もうできないんですけど、交渉。行ってくれよ、頼む。いやー、ゲージ溜めてやがんな。あれつきまくれ。グエグエ。いやー、カズボンさんが弾いてくれるかなと思ったんですよ。全然そんなことなかったでござるよ。つきまくれ。あー、全然止まらない。ペペペペ、くそー。まあとりあえず撃退はしたかな。ちょっととどめさすことができなかった。威圧がなければね、鉄砲バンバン撃ってたんだけどな。逃がさない。ちょっと兵減るな。あ、やりおったな。敵部隊壊滅。やり一発余計だったな。あの威圧が結構嫌だったな、これ。あの威圧で全然戦法使えなかったっすね。嫌な感じだったな。割り欲しいな。交渉、柴田、割り不調だい。ダメっすか。割り欲しいな。
とりあえず修復急ごう。修復急ぐ。で、ここに鉄砲矢倉2つ。ここに鉄砲矢倉を2つ作ればだいぶ違うはず。で、防衛しよう。いやー、第一陣で今のか。あ、もう柴田が他のを学んでる可能性。いや、そういうわけでもないですね。まあ、多分柴田側から来るんじゃないですか。本当だ、もう、あ、本当だ。マジか。一瞬だった。そして僕にはとても鈴木にちょっかい出す余裕なかったね、これ。全くそんな余裕なかった、鈴木に行く余裕なんか。僕、今みたいな感じをうまく完成させて、負傷兵集めて、兵が増えたら伊勢行こうかなと思ってたんですよ。そんな余裕全くなかったね。武将二人いるな。あー、前野と早見。悪くない。悪くないから、来てくんないかな。あ、そうそうそう、キー、うん。城修理して、終わりましたね。よし。あ、前のはコブ要員ね。いや、あ、おお、マジか。いや、でも寿命短い方が来たか。ありがたいんだけど、相性最悪。相性最悪か。いかんともしがたいぞ。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。熊野港から桐山城にどうやって歩いて熊野港から徒歩できちゃう。秀吉と戸田と黒田が。どうすればいいんだ。これをなんとか投与したいけど、修復が間に合う。鉄砲矢倉もこれ2つ目間に合うと思う。向井は間に合わない。石川は間に合わない。ちょっと一回全員帰ってきてもらうね。で、投与できないかどうか全員でチェック。で、すぐ再開するよ、開発は。お、さすが娘。なんなら結婚してもいいぞ。できないけど。さっきこれダメだった。再開。ここ。間に合う。ここ。間に合わないかもしれん。ここ。のんびり作ってる。でも残念ながらの武将になっちゃって嫁は結婚できないですよね。あー、投与失敗かい。お、片桐勝元。ちょっとこれなんか独立リーグとして結構魅力的な国なんじゃないのこれ。あー、いなくなっちゃった。もういいや、しょうがない。知らない。大体投与したって金がないでしょこれ。相性も悪かったしね。あと、まあ、ほら、どうせ寿命短いから、まあ、酸っぱいぶどうみたいなもんですね。引き抜きの方、
のほん。ちなみにあと町並みとしては2つ作れるんで、金収入もう1つと農村かな。職人町はこの公家町はもう壊してもいいかなとうっすら思ってます。本当はここも鉄砲櫓にしたい。ここは鉄砲櫓2つ、ここは金でいくか。あ、修復止めたまま、あかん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 、あかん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 、ちょっと一人で修理しよう。2人ぐらい帰ってきてもらって、関あ石川あたりに帰ってきてもらって、修復、あしまった早めに行っちゃった。まあいいや。前の枠さん、もうね、いろんなものが欲しいですね。ただ橋は相当遠くから来てるんで、もう一つ鉄砲櫓、ここの鉄砲櫓は間に合った、間に合った。もう一つ鉄砲櫓、いやー金だな、さすがに、さすがに、あの金収入が少なすぎる。ここを金収入の武家町を作るか。金収入武家町、金1700、浪人2人、お、浪人が3人になってる。また来た。一応修理完了、金収入増やしましょう。あー、まだか。さあ、もう来ちゃった。うわ、ちょうどこれ12月になっちゃう。これ完璧なタイミングで来るな、今の距離で。港に秋はね、あると思う。完璧なタイミングやな。これはあかん。あそこ刺さったら滅びるで。もう足軽を前に出すしかないですね、これ。よし、滝川の足軽隊、よく考えたら後ろからスルッと抜けてくることもあるもんね。進め。あとはまあ鉄砲隊、進め。とりあえず城に取り憑かれないように出した。それぞれここでストップ。もう一歩下がっていいな。行け。こことここで受けましょうか。よし、金収入入った、金収入入ったね。撤収、引け引け。滝が昔ありましたね。その時の滝がどうなったと思いますか？どうなったか覚えてるでしょう。
鉄砲隊出しましょう。まあ誰でもいいから2人で。あ、コブか。あ、コブありだな。滝川はコブかな。あ、いやいや、二段地かな、素直に進む。ちょっと迷った。滝川はコブの方がいいかな。よし、とりあえず出した、うん、出して小田に。これは絶対できそうです。これは多分大丈夫だと思う。シラッキ93の混乱注意ですね。これ場合によっては滝川を中に入れた方がいいな。今回威圧がないから昆布入れとくか。俺に続け。混乱までもうちょっと。混乱までたまったら滝川城に入るか。早打ちって混乱効果ってあったっけ。おりゃおりゃおりゃ。あ、混乱効果あったんだ。ごめん、気づかんかった。早打ちにポヨンポヨン言うとるわ。じゃあ混乱が切れたらすぐ。あー、生意気。あー、でもこんな消えない。一人も打ち漏らすな。こんなん切れたら。あれ、はい、よかったよかった。思いくそ、下がってたか。あー、空振ったな。まあ一かしょうがない。かしこまりました。しょうがないしょうがない。打ちまくれ。消えたろ。本当はね、とどめしたかったですね今の。昆布餅。さあ、逃げ始めたか。ぶっ放す。おいしい。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。地球状態ね。まあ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 。本当ね、裏に兵力に余裕あれば裏に歩兵隊出したいですね。退却阻止用の。すげえ、メンツが揃ってきた。メンツが揃ってきたよ。櫓に食われた場合って負傷兵城ですらないんだよね。やっべ、金銭ゼロじゃんこれ。金銭ゼロだった。枠さん欲しいけど、金収入3300。修理費用でお金が飛んじゃった。いやー、そう
そうね。いやー、ちょっと向井も早見も氷も関森信も大事なメンツなんですか。全員大事じゃないですか。あー、修理中止しようか。修理中止してお金返ってくるのかな。お金返ってきて、よしよし。じゃあとにかく金を増やそう。残り1ヶ月で、1ヶ月以内に完了させよう、一応。1ヶ月以内に、一応完成させる。1ヶ月以内に、一応完成させる。壊れた位置あるけど、交渉があるから、あるよね。自動的に回復するはず。うん。忍びの里、交渉、湯治場、火事場、弊社。いやー。そうね、召喚をのんびり作ってよっか。ワクワクさん。いや、それどころじゃないや。金銭、市場。31。ギリギリ間に合うかな。ふう、いや、防衛してないっす。まあ一回防衛しようか。滝屋にやらせばよかったな。うん、交渉どっかにあるみたいよ。あ、いや、どっかにあるんちゃう。あ、ない、これない、ないないのか。ないないみたい。すいません、なかったっす。はい。なかったっす。はい。じゃあ、公家町にでも作っとくか。いや、ここでいっか。あとは市場もう一つ。まあ亀山城か、うん。で、次、鳥羽港の方にも。鳥羽港が意外にあんまり攻められませんね。ワクワクさん欲しいんだよな、政治65。あと奉行所も作っとかないとね。あ、しまった。ああ、そう考えたらあれだな、早見と関、ちょっと奉行所一つは作ろう。奉行、公家町がいらんかな、さすがに。今クゲ来てもねっていう。僕の今の特産品、魚介1760。魚介類な。門前町な、門前町ここに作って、まあ何してもこれ壊そう。門前町を、門前町をこう作って、畑プラス鉄砲櫓とかこうかな。こうして、前に2つ鉄砲櫓を置いて、あとは畑にしちゃうとか。ああ、もしくは門前町は村、農村の代わりにここに置いて、漁村と畑にするか。門前が作れるのは兵糧か防御。
ああ、もう一個の別に壊してもいいんだけどさ。でもまあ、まだ作り終えてないから今壊しても、あれかなと。一つずつ行こうよ。まあ、こうかな。鉄砲櫓はもう2丁増やすか。右辺とか漁村3つ作れる。ああ、漁村3つ作れるところはね、下とこにもあるんですよね。右上ね、これちょっといまいちなんですよね。作れるスペースが。残念ながら。まあ、ちょっとヤグレ優先でいくわ。しょうがない。ヤグレ優先でいくよ。一番大事なとこに置きました。防衛しないとね、どうにもならんですね、まだ。契約イスパニア、ははははははは。ここも損潰します。ここも損潰しましょう。あとお金が貯まったら改築もしたいですよね。18,000。あ、そっか、修復できてないんだ。そういえば修復、浪人も来てる。あ、岡谷嶋佐だ。これ鉄砲でしょう。二つ木さんも悪くないはず。鉄砲矢倉、残り金銭800。今4月か。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。13,500。そう、奥屋島さん確か鉄砲高いんですよね。まあ、ここはのんびり作ってよう。しかもさすが断られた。あ、鈴木茂かね。まあこれは全然大丈夫。むしろ撤退ルートを、今度は撤退ルート阻止やりたいですね。滝川勝松で撤退阻止をやって狙ってみる。さあ、早打ち取るよ。いやー、ガリガリ削ってますね。いいぞ。ガリガリ削ってるっていうか、削ってるっていうか、弓かこれ。あ、弓、あの位置からやばい、収入断たれるかも。あ、そうそう、鉄砲撃ってない、撃ってない、鉄砲撃ってない。しっけしっけ。そう、これ鉄砲撃たねえんだ。ついてついて、ついて。そうよ、これ鉄砲撃たねえんだ。そういえば、射程内に入ったのぐらい撃ってほしいよな。いや、5000で出られる。ああ、編成画面に接近時にチェック。なるほどね。さあ、まずいぞ。さあ、早くもまずいぞ。滝川、
と裏道を作ってなかった。重いし、やばい、収入が大ピンチ。収入大ピンチ、収入大ピンチ。セーフ、大丈夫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 。こっちには行けないのか、これはと先方でとどめさすか。ここが勝負どころよ。おりゃ、敵将撃ち取ったり。捕獲じゃない、捕獲じゃない。はい、とりあえず夏だから商人に売るか。兵糧売却、売却して後々米、まあ後々米も売るとして、あ、そうだ、港に行こう。あ、ちなみに結構捕虜取れたんじゃない今ので。修復176円。重友、細川雄斎、今ので負傷兵は4700、かなり負傷兵取れましたね、かなり負傷兵取った。重金取れそうですよね、頑張れば。奥吉政欲しいんだよな、鉄砲 A。 うーん、協定ね、一箇所ぐらいならね、頑張ればできると思う。一箇所なら頑張って協定できますがって話ですね。お、いいですね、お魚、お魚、とりあえずお魚は。あ、もうお金がない、もうお金がない、もうお金がない。兵糧売却、敵が我が領内に向かって出陣。鬼神木永また来たか。これはでも最初から裏に回しといても大丈夫ぐらいの兵力ですね。ああ、そうですね、テラエリア今は金銭でしょうね、だと思う。外政協定、ここじゃなくて、ああ、エジリーになるんだ。でもうすでに裏に回しておきましょう。滝川、滝川5000ぐらいで進め。でもね、ぶっちゃけね、かなり調子はいいですよ、かなり調子いいと思う。自分で言うのもなんだけど、もうちょっとね、もうちょっと瞬殺されると思ってた。え、水軍と切れるの。マジだ。あー、じゃああかんわ。いやー、まあ、でもこの位置、この位置と切れるの怖い、いかんですね。中華に返してほしい。あー、とりあえずこれ金にするか。
まあこれは金ですね。これは金だ。もったいないけどしょうがない。そうなんだ、これあの協定出すときに、あの切れるときって切れるって言われるんだ。はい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 、行くぞ。はい、断る。くそ、もう一発が取れん。もう一発だったのにな今。重友、行け。あれ、こっちに来んのこれ。こっち来ちゃった。こっち来ちゃう。あ、こっち来ちゃう。しくじった、しくじった。進め。しょうがない、行けよ。いやでも鉄砲やぐらエリアである、ある、鉄砲やぐらエリアならむしろ倒せるでしょう。後ろがバレた。行け。よし、オッケー。行くぞ。あー、溶けちゃった。次は細川雄斎、弓隊。最初から隠れてよ。進め。浪人5人。おか欲しいなー。で、今のうちに開発も進めよう。防御、鉄砲やぐら、うん、ああ、そうか、9月の収入か。ちょうどまた9月に着弾しそうですね、これ。じゃあ、時間稼ぎした方が、むしろ時間稼ぎするべきかな。あ、いや、いや、間に大丈夫そうではある。うん、大丈夫そう、大丈夫そう。引くぞ。なんかたまたまなのか何なのか、ぴったりそのぴったりそういうタイミングに敵着弾しますよね。あ、ガモ、パパガモ。よし、ちょっと落ち着いたかな。ちょっと落ち着いたぞ。CPU はわざとあの狙ってやってるんですかね、やっぱり。ああ、やっぱまあ狙ってんのか。根細胞とかね、開発したいな。まあいいけど。奉行所もう一個。そう、今のうちに拡大しましょう。町並み、あと一つ作れて、これを壊せばもう一つ作ることも可能です。今の収入的に作った方がいいのは、まあ、結局やっぱりまだ金銭収入全然足りないよねっていうところありますね。畑ちょっと早めに作っといて、もう一つ鉄砲やぐらにしよう。あー、まあ金銭収入ですかね。うん、でどうすっかな。水拒否。あー、そっか、開発しないと。あとここで市場を一つ作って、さて、ちなみに同盟はね無理なんですよ、橋場埋まっちゃってるから。で、改築したいね。改築したいな。費用5000で耐久値プラス8000。お金がない。三層天守もやりたいですね。三層天守、三層天守やりたいな。まあ三層天守からいくか。
三層天守で、あの水軍と協定してると漁港のあの収入増えるんだ。じゃあこっちに農村と武家町、農村と武家町にしましょうか。あと2つは今何月？10月。交渉一つ、弊社一つ、1.5倍。ああなるほどね。じゃあまず一つ目の農村、ここだとお魚三つ作れるから、お魚三つと、お魚三つと何か、まあ弊社とか鉄砲鍛冶とか、そうそうそう、鉄砲調達もしたいですね。結局取るってないおかげしました、うん、ちょっとここの学者ぶっ壊しましょう。お疲れ。そして金銭収入にしたいから、金銭作れるのは武家町のみ。一応こっ一応ここら辺に作って鉄砲やぐらの一つでも置いときます。うーん、一応ちょっとは足しになるから、一番作りたいのは鉄砲やぐらのことを考えるとこっかなっていう気がするんです。ここだっていう気がするんですけどね。ここだと5つ、ここだと2個入っちゃう。まあここに作ろうか。ここに作って鉄砲やぐらちょっと置いたりしつつ、うん、よいしょ。本当はね、鉄砲やぐらあそこら辺、ここら辺全部鉄砲やぐらにしたいんですけど、金収入がきついですからね。で、金収入きついけど商人とは契約できないっていうね。お、坊主だ。あ、鉄砲適正上昇、買っとこう。まあ兵士が溜まってからですね。もう少し、最初はね清洲城を落とせるといいですね。ただまあ清洲城を落としたら落としたで、まあそれはそれでまた地獄なんですけど、てか清洲城しか選択肢がないなっていう。ついでに武将も獲得できる。まあ信勝さんでロックな武将いないんですけど。あ、鈴木拾ってんな。まあとりあえず今はね、負傷兵、今は負傷兵獲得しかないっすよ。今とにかく負傷兵を増やしましょう。あとそれと結構、あーそっか、建設だいぶ埋まってきたな。あ、増えたから防衛しよう。消防もスタートです。弊社、いやー忍びの里一つ増やすとこう。よし、お魚を作りまして、武家町、そう、過去シリーズより全然順調なの。やっぱりね、あのいや、会津上杉編とかね、織田編とかってね、こってりやった甲斐がありましたね。ああ、そう、鉄砲もどんどん減ってる。確かに、確かにね。火事場も必要ですね。火事場増やしていこう。おかよしまさな。
来ないな。今回はね、ただね、間違いなくそのうち、カズマスが死ぬんですよ、残念ながら。ミオちゃんをモチベーション上がる顔にしとこ。PK 追加1。なんかもさっとした。もさっとしてんなぁ。PK 追加3。ちょっともさっとしてんなぁ。もうちょっとこう、キリッとさ。もうちょっとさぁ。なんかね、信長の野望って、天道まではね、割となんかね、グラフィックもさっとしてるなと思ってたんですよ。いや、なんだろう、いや、イケメンにしろってわけじゃないんですけど、なんちゅうか、三国志に比べてやっぱ もさっとしてるなとずっと思ってた。じゃあちょっとこのキリリとした子で。よし。そう、今でも流用されてるの多いですね。あのね、やっぱり一つの転換点になったのは天道のね、伊達政宗だと本当思うんですよ。天道の伊達政宗がすごい美しいグラフィックだったんですよね。あそこから一気に増えた気がする。今1月、あ、お米が全然ないからちょっとまた兵糧売ってこまめに打って1月、一回もう一回と、もう一回歩兵したいな。勇気が佐竹に滅ぼされる。西園寺が超スカベ。あ、そっか、鳥羽の武将、確かに割り符はねないんですよ。本当はあの交渉で割り符をもらいたいんですよ。でももらえなくて、むしろ向こうから来た時に、割り符くださいって言おうと思ってるんですけど。今、666円。まあ、このお金は、月替わりの直前にもう一回歩兵することに使うか。芝が伊達に滅ぼされる。で、そろそろ、この滝川独立リーグから、そろそろ、いやー、でも誰もクビにできんな。誰もクビにできない。こんなんか、誰もクビにできない、僕は。あー、坊主期が確かに終了しちゃうね。いやー、戦力このね、他の球団じゃねえよ。他のチームでクビになった人間が活路を求めて滝川に来たわけじゃないですか。で、彼らのおかげで僕は今ね、頑張って内政できてるわけじゃないですか。それをね、クビにするのはね、恩知らずにも程があるでしょう。敵の軍勢が、わお、我が領内に向かって出陣しました。小西。小西だけ？小西だけ？それはちょろいで。それはちょろいちょろい。まあここら辺から。まあ本来は金銭収入改善のための鉄砲やぐらだったんだけどな、これ。いや、鉄砲やぐら武家町だったんだけどな。いや、小田あっちですね。あ、小田、あ、農民撃破中ね。うん。めった打ちやな。これは単独あまりにも愚か。進め。
で裏に回りましょう。あー逃げた、はいはい、撤収が早い、はい、任せあれ。あー厳しいな、これは無理だ。そんなわずかな兵で来てはな。今のはもう最初からここに隠れておけばよかったですね。あー岡がどっか行っちゃった。まあしょうがない。金収入もう一つは増やしときたい。いやいやもうだからもうね、ほんとね、こういう彼らのおかげではもう伊勢滝川家は生き延びてんで、無限にしないよ。あーそろそろ調達も考えたいな。忍びのさ、僕現在火事場2つ、弊社2つ、忍びの里1つか。忍びの里3つは欲しいですよね。忍びの里欲しいな。敵の軍勢が、あらら、キヨス、あ、出陣しました。そう、これはキヨスカウンターチャンスですよね。むしろ徳川が落とさないか心配になるな。あれというか、あの徳川ってさっきあの信勝領通ってきましたよね、同盟してないのに。まあ裏に回る気満々で、裏に回って全滅させてカウンター取りましょう。めっちゃ通ってきたよね。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。滝川、いや多分ね、デフォルトで、そうか、うん、桐山城攻撃3ヶ月、そうですね、亀山取りたいですね。亀山取って破棄するにせよ何にせよ亀山取れると嬉しいな。裏に回ろう、裏に回り込み部隊進め。あ、もう、あ、これはもう間に合わないな。間に合わないですね。しまったな。引くぞ。いや、とにかく本州一回追い払って、追い払ってか、今から出て、伊賀と羽柴組んでる計略の嵐。進め。さもあれなんですね。よし、裏取った。続け。ほらほら、ああ、それ鉄砲出してもあ、やっべ、またじゃねえかよこれ。しまった。あの、まただ。進め。しまったしまった。進め。まただな。まあしょうがない。まあいっか、しゃあない。そうそう、攻撃設定。お任せください。あー、信勝も帰ったというか、うん、敵部隊壊滅しました。敵部隊壊滅ですね。これで
これで攻めるかどうかだな。亀山、亀山、清3000、負傷兵は2300。まあ中枢は気にしなくていい。そうね、信孝あたりに攻撃要請して、1900、2000、11000、1000、だいぶ兵数、一番多い兵で二条五所の16000ぐらいと沢山の11000なんで、行くか、どっちにしても行こう。ただ忍者と協定しないと話にならんでしょうね、これ。外政協定、こっちの忍者と協定して、忍者協定、熊野と堺47000、熊野は3000。ただまあ前線から離れてるし、秀吉は西輪にして前線持ってると、あ、そうでもないわ。讃岐落としてんのか。庄司攻めてますね。兵糧35000。難しいですね。3万7000の兵糧ではちょっと攻めきれないと思う。いやでも夏だし行くべきか。行きましょう。鉄砲1万2000丁。鉄砲1万2000丁。滝川、出せる部隊としては2部隊でしょうね。滝川隊と三尾隊、滝川隊と三尾隊出して、まあ足軽と鉄砲やって、あら、普通に追い返された。協定伊賀、普通に追い返される。普通に協定できねえ。いや結局ダメか。今月はじゃあダメか。いやーちょっと分からせるのもそんな無理でしょうね。今の時点だとそれ無理ですよね。困った。いや政治70なんてないですしね。よし、数だ。ああごめん、進めてなかった。全滅した全滅した。どうしようかな。
まさかの全滅。伊賀州との協定なしで攻める。伊賀との協定なしで攻めるのか。どうすか。あれどうしたのこれ。金銭収入マイナス7000とか。ああ農民と戦ってるからだ。厳しいですね。ああそう修復しゅ、ああでも修復する金もないんだ。まあ浪人は大したことなかったですね。まあ月替わりにまた、いやー協定なしでいくの技法祭りだよね。技法祭りの極みな感じがする。一応来月の更新見よう。改正協定これでダメだったら、これでダメなら、ダメならもう行くかしょうがない。魚で契約できる外国はね、もともとなんだっけ、イスパニアにしようと思ってなくて他見てなかったんですけど、ないですね。多分ね契約できる分のね特産品はすでに溜まってるんですけどね。魚3998。まあ覚悟していくか、覚悟していくか。滝川足軽、滝川対応足軽、足軽にして、みおちゃん、みおちゃんに、あごめん、たえっ、ー、と滝跡分ける前の、引くぞ滝跡前の分けよう。滝は自分がコブがある、自分でコブがあるんで滝川そのままで OK。みおちゃんで、コブ早打ち。これ滝川コブ隊とみおちゃんのコブ隊で2部隊コブコブで、かしこまりました。よし行ってみましょう。ちなみにみおちゃん隊知力6、知力62でもうちだとそこら辺が限界なんですよね。どうかな。はい、ちょっと横お邪魔しますよ。あー、そもそも機内黒人衆が出てきたわ。協定するか。一応投げてでスルーするのか。
なんか引っかかっちゃってる。適切近所無視、適切近所無視なんだけど通れないね。あ、真中北条に保護される。適切近所オフやで。一応この鉄砲矢倉、一応鉄砲矢倉は攻撃してくれてはいるんだけど、攻撃してくれてはいるんですけど、お任せください。いやー、黒人中に ちょっと許していただきたいな、それは。台風の直撃を受けた部隊や施設は甚大な被害を受けてます。うちのことかよ。混乱、混乱、混乱、大混乱。いやー、台風、部隊が台風の直撃、新しいな、おい。初めて見たわ。建物直撃ならね、よく見たとこですけど、舞台も直撃するんだ。混乱中、混乱中、混乱回復しない、乗った。さあ、後で行く。いやー、これすでにタイミングを逸してるんじゃないか。大丈夫か。援軍が来なければ落とす。あーっとですよね、何度だって来るよね。何度だって来るわな。かしこまりました。気合を入れよう。我が領内に向かって出陣。ダメだ、撤収だ。ん、あ、でも距離はえらいあるな。到着前に落とせるんちゃうか。我に続け。到着前に落とせると思う。あ、いや、ちょっと減りすぎたな。いやー、これあかんな。ダメだ、下がろう。そう、また黒人で、また黒人出てくるだけだと思うから撤収する。退却。これだと黒人衆との協定は必須だね。伊賀でも黒人でもいいんだけど、まあどっちにしても。我が領内に向かって出陣しました。行け。よし。行け。11月。このタイミングなら大丈夫。続け。あー、溶けた。爆散タイプ。そうですね、鉄砲かなり減っちゃいましたね。修復調達費用1000。12月が近い。
まあ調達しとこう。亀山に入った。ん、あれ、あー、今のはあくまで入場舞台。桐山まだまだ、ちょっとキヨスに焦ってしまったな。本当はどっかで作りたいんですけど、まあ我慢我慢、辛抱できますか。滝川も歩兵、そう、ちょっとね、ああ政治62で相性いいとかね、欲しいですね。欲しいけどまあいいや、金銭収入そこまで多いわけじゃないから。敵が我が領内に向かって出陣。消防まだかな。ああそうですね、水分切れたんなら確かに商人ありですね。商人全く信用できないんですけど、商人加藤と下妻、間に入りたいな。まあ鉄砲出しましょう。鉄砲、敵接近時、今回は敵接近時攻撃で出しておきましょう。前進、鉄砲4部隊前進と小武鉄砲隊、進め、滝川を出したいが、まず多分ホームになってると思うから、お、よしよし、お魚で当然城の収入がないので何とも言えないですけど、こっちから出して封鎖しないと包囲になっちゃうよね。滝川行きましょう。川隊、行け、あれ、あ、そうか、敵接近時攻撃だからだ。行け、よし、危ない、行くぞ。混乱が入りそうだな。混乱入っちゃうな。いや、雷霊に早打ち、思いしやりよったな。ピューがない、一人も撃ち漏らすな。ピュッタピュッタ拾ったけど、もののくがいい、ですよね、ですよね。一応防いではいる。俺に続け、
いやー、下妻強いですね、ライデン。さて、雷霊に集中射撃中、これ滝川のコブもしかして届いてないかな。いやでもさっき式上がるが出てたしな。気合を入れよう。あ、届いてる届いてる。残り1400、残り1400か。早打ち1回か。あー、下がってるな敵部隊。えい、壊滅。あ、いや、渡辺良太を撃破、一回滝が入る。追っかけてる。追っかけないでください。勝つ。お任せください。押し出せ。キルキシル言うたわ。ここに出すか。3000ぐらい。行け。あ、適切近似攻撃だった。適切近似。よし、ここに入って進む。あと、あと1900。1900に3発打ち込むか。おりゃおりゃおりゃ。こんなとこ、お寺とも組みたいですね。おりゃおりゃおりゃ。何、なるほど、やたら強い加藤隊だと思ったらそういうことか。ここが勝負どころよ。なるほど、それは強いわけだ。前に出られない。だから倒すは倒した。気合を入れよ。敵部隊壊滅しました。黒人衆壊滅しました。いくつかの敵部隊を壊滅させて勝利は取った。よしよし、収入10000。1万の収入と負傷兵10001000。よしよしよし、今回の戦いはかなりいい感じだった。急いで修復。改築する気にはあれ、あ、はい。はい、あ、はい。耐久値が多くなったから。これ黒人衆何してんの。もう勝手に爆散するやろ。耐久値が多くなったから、修復費用もすごいですね。これで改築ができる。2の丸。76日。2の丸作る。建設。で、次は、弊社が2、火事場が2、忍びの里2、鉄砲欲しいよね。鉄砲欲しいな。忍びの里にしよう。なんとかなんとか。で、ちょこちょこ防衛するか。戸田。あー、交渉か。これね、結局、ろくに交渉できないんですよね。向こうからも、あ、延長しよう。芝、あ、前田はいいか。できれば、機内黒人衆と組まないことには、いや、結局、亀山を落とさないと、まあ、清須は無理でしょう。で、亀山を落とすのに、機内黒人衆と組んどかないと無理っていう話だよね。ダメだ。うん、ああ、何番もやりたいです。あ、そっか。何番もやりたいですね。確かに。
明から組みたいお茶が711、お茶が711ない。石垣は鉄砲戦法を防ぐんですよね。ただあんまり鉄砲を見なかったような気がするんで、これすぐ効かねないな。すいません、捕虜はゼロです。捕虜ゼロか。お森くん、森くん勇敢の男ですね。勇敢森くん。松倉、お、いいのが来た。政治68、計略 B。 あー来ちゃったか、来ちゃったか、来ちゃったか。カズマスが生きてるうちにね、もう一歩は攻め上がりたかったが、外政協定、黒人ダメ、衣装はあれですか、承認次第ですよね。商人一回も来てないか。いや一回ぐらい来たか。まあそう、まあまだ娘はいます、娘はいます。3万改築、まあこれで二の丸 OK。 この金を残しとくか。上達、修復中。あスズメのような気楽な生涯を送りたい。生まれ変わったらスズメになりたい。ミオちゃん、あっさりいきましたね。あっさり言ってしまったな。まあ、こっからはカズマスの意思をミオちゃんが継いで、なんとかしましょう。ああそうだ、中性どうなるんだろう。中性はそんなに問題なしかな。とりあえず歩兵。おミオちゃん統率82まで上がったな。統率だけならカズマスとそんな変わんないですよ。まあ問題知略ですけどね。ミオちゃんからね、姫武将生まれないという話ですね。そう伊勢滝川編なんでカズマスさんとは言ってない。あそうか、お金が足りてなかったのか前回の修理。外政協定、伊賀機内、伊賀、敵武将捕獲率上昇もあるんで投げておきましょう。4連土下座失敗です。4連土下座失敗でございます。ちなみにもう作る、あもう一箇所ぐらい特殊火事場。いや全滅しましたね。綺麗さっぱり全滅したわ。まあ鉄砲調達続けましょう。逆に考えるんですよ、ここからはもう寿命との戦いではない。うちの軍勢は
全員元気、全員元気ですよ。寿命に脅されることなく。新装置、またすげえ大軍来たな。すげえ数だな。これはちょっと改築しとくか。もう一つ鉄条門、もう一回来るで。遠からず来ますね。羽柴打倒。乗るとキオスワンちゃんがなくなるんで拒否っとくか。まあキオスワンちゃんとか言ってる場合じゃねえんだけどな。受けとくか、受けとくか。どう思います？キオスは入ってない。そっか、あそっか、は、記憶、そっか。キオスは羽柴と同盟だから、そもそも包囲網に入んないから殴ることはできるのか。オッケーオッケー。標的、うん。あれ？あ、キオスとの同盟なくなってる？これ、羽柴。そうかな。羽柴と信勝の同盟なくなってますね。まあメリットとしては名声が、名声上げられるチャンスってことですか。それがあるかな。ああ、確か包囲網の時技術使えるんでしたっけ、包囲網の勢力の。敵の敵勢が、来た。来た。黒田長政。大丈夫。改築が間に合わなかったのが残念か。ミオちゃんが早速パパ譲りの頑張りを見せましょう。コブが一人になってしまったのが残念ですけど、これ裏を取りたい。島、加藤、黒田、クキ、ずらりですね。裏取ってバッカバッカアタックするか。裏取ってバッカアタックするんで、コブタン、コブタンは一人しかいない。コブタン。まあしょうがねえな。ミオちゃん裏に回って。あ、そうね、忍者と黒人にね。前進。で、これ敵接近時、無視。外政協定、伊賀。協定。機内ダメ、機内黒人氏はダメ。しょうがないな。で、コブを覚えさせましょう。計略 C のやつ、よし、抜けたな。計略 C のやつは一緒に出て、前のからコブを習いましょう。コブ罵声、鉄砲はぬあるな。向かい、
早打ち2人かも。あ、敵接近時は攻撃、うん、すげー。あ、そっか、松倉さんがいたか。松倉さん今外交に出した、外交に出しちゃったか。前進、よし。うちの国一番知力高いのはね、またんと松倉さん75、罵声持ってます。行くわよ。ここちょっと中止。松倉さん戻ってきたかな。松倉さん戻ってきてる。前の隊一回帰る。ですぐ出す。松倉。田中。ああ、包囲されそう。いや、でも今回はね、多分大丈夫だと思うんですよ、さっきの感じ。お、ちょ、誰狙いでそのマイクの。承知しました。よし。あー、機内黒人種。敵接近時無視。進め。殴られない位置に移動。よし。承知しました。でみんな黒田仲間さん狙って。お任せあれ。お任せあれ。この方の城が完全に包囲されました。ああ、これ結局黒人衆こっちか。どんどこ、黒人衆邪魔ですね。行くわよ。なかなかやばいですね。打ちまくれ。ぐえ、そっち撃ってきた。マジか。そうきたか。ここ耐えたから。いや、まずい。なるほど、裏取れなかったな。続け。こいつはいかん。これは大ピンチ。これも助けられんだ。島隊、黒田隊、いや黒田を狙ってほしいんだけど。突き崩せ。なかなかやりますね。加藤バカ狙ってんの。打ち死にしました。あ、片桐勝本が死んじゃった。あ、敵接近時攻撃になってるからか。これ思ったように狙ってくれないの。死んじゃった。敵将撃ち取ったり。小西行きなんかが死んだ。任せあれ。
ここが勝負どころよ。敵部隊壊滅。とりあえずだいぶ倒しはした。これね、ちょっとのヘルプで逃げてるのが惜しいですね。でも追撃しても間に合わないよな、これ。いや、位置的に、あー、黒人衆ですよね。だー前進。よし、倒した。あー、倒したから鉄砲ぐらいか。中継ここで。いやー、これはうざい。まあ無視して帰ろう。奥、わ、奥を見せなきゃ。ちょっとね、これタイミングが厳しいですね。出して1ヶ月、2週間ぐらい粘りましょう。足形で無理やり出すか。殴られちゃってるか。まあ一回、今なら金あるから、いや、しゃあないしゃあない。一回下がる。まあしょうがないです、しょうがないです。今回はこっちから出てバックを取るよ。あー、でも結局黒人衆出てくるっちゅう話か。これ城の周りで後ろを取ろうとしても黒人衆が出てくるのがすごい面倒くさいですね。将兵もなかなか取れんな。それでは、まあ仕方ないか。前の。囲まれちゃうけど、まあしょうがない、逃げ始めてる。一応出ますけど、ダメそうな予感しかしないな。進め。ダメだな。城が完全に包囲されました。接近時、よし前進。続け。大突撃。渡辺悟が600476。打ち上げたな。敵部隊壊滅しました。まあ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 、負傷兵ゲット。出てきた出てきましたが、まあまあまあ、敵部隊壊滅。まあまあまあ、よしよし、はい。とりあえず良い撃退したよね。結構なんとかなってますね。なんとかなってる。お米がだいぶ減ってきちゃったのと、お米だな、お米ですね。修復、あと貯金がだいぶできたんで、1回ぐらい収入断たれても即赤字にはならなくなった。割り符をなんとか交換してもらって、延長柴田
柴田と延長して、大勢協定、伊賀人とね協定できないのは結構しんどいですよね。あと機内黒人衆、おやっと来たか、やっと結べた、やっと結べた、やっと結べた。金銭、ここは、あ、お魚作れるのか。これは奉行町、回復町か。交渉、あ、ここの交渉壊れると回復できんやん。交渉、いや、やはり数ですね。数がパワーですよ。敵の軍勢が我が領内に向かって出陣しました。早い早い。今回でもそんな大したことは大したことない。1月、米ですね。協定、機内黒人衆、いや、さっき断られたやつか。いや、そんなことないか。機内黒人衆、いやー、伊勢のお魚はね、大変になりますね。これまた、また立たれそうなタイミングなんで出しとくか。微妙な感じの、微妙な感じの足止めですが。進め。で、機内黒人衆ね、いつもの前進、お任せあれ。ゲゲゲ、余裕で全滅だ。退却、余裕で全滅で取りつかれた。足軽の戦闘力が違いすぎるな、これ。続け、あ、追い払った、退却、追い払った、追い払った。そうか、後ろからの鉄砲ね、確かにね。なんとか将兵7000、鉄砲9000。ああ、そう、黒人衆との協定、黒人衆と協定す、ダメだ、黒人衆との協定な、それをなんとかできればね。ん、ここは回復待ちか。いやー、そう、あとは黒人衆と協定してって話ですね。うん、黒人行ったら寺と行けなくなるのはもちろん知ってるんだけどさ、この状況で寺と黒人どっちよって話ですね。お寺でね、鉄砲やぐらの戦闘力上がるのは構わないんですけど、別にお寺で火力アップしなくても迎撃できてるから、ここは黒人優先したいな。黒人優先で、あ、そっか、どっちにしても商人と組んでるもんね、お寺は。
全滅じゃ、全滅じゃ。あかんねー、あかんねー。まあそうそう、時間的には限界かなっていう感じなんですが、なんとか黒人衆と組んで、黒人衆と組んで柴田から割り符をなんとかも、なんとかしてもらって、もうなんとかなんとかの繰り返しなんですけど、まあそ、柴田から割り符もらって、黒人衆から、黒人衆と協定して、で兵力貯めて、で本当は例えば今のタイミングとか兵糧あるなら全軍でカウンターとかいけますよね、黒人衆と協定してれば、あと米があれば。だからね、実はあの準備が整ったらカウンターはいけると思ってるんですよ。いけるはず、いけるはず、うん、いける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 。捕虜はなし、うん、そう。まあでもと、まあ捕虜プラス黒人、捕虜、ああ違った、黒人プラス、黒人プラス米ですね。まあ一つずつそれをどうにかしていきましょう。これがね、割り交換できればねいいんですけど、できないっていうね。まあ、はい、向かって出陣時が繰り返し来るな。これ本当簡単、このペースで来るんだったらカウンターいけるんだけどな。米さ、あの黒人協定と米さえあれば、まあ次回にしましょうか。そのわけで皆さん、長らくご視聴ありがとうございました。思ったよりは調子、思ったよりは好調だなっていう、なんとかなんとかなりそうな気がする、米さえあればみたいな。じゃあ、続きはまた明日やりますんで、ぜひよろしくお願いします。目標としてはね、秀吉に勝ったと思えるぐらい、大阪城ぐらいかな、かな。じゃあ、この後は、FTL はしごしようと思いますんで、はしごされ方も引き続きよろしくお願いします。で一旦放送を閉じます。皆さんお疲れ様でした。